この国の強き息吹が二つ、いや、三つ吹き込んだか。さあ、たぎれ魔王よ、覇王よ、今は名もなき絆の王よ。これほどの強者が一堂に会するなど、まるで白昼だ。そう思えばホテルが必勝。違うかな、魔の友よ。クジャクは世の将棋より降りてから物を言え。中ではすでに始まっておるか。出遅れたようだ。あら、あなたたちお友達だったのね。それでわらわは欲しいのに、どうなって、たとえどんなに微力だろうと、俺だって豊臣の力だ。少しはできるようだ。渦巻くの疲労は与えた。拙者はここまで。この戦の勝者が天下に王手をかける。それは誰にも譲れない。ここまで来たらもう引き返せはしない。それがし徳川家康、東照の名のもとに参陣つかまつる。来たな、絆の友。ぜひたどり着いてみせてくれ。力と知略を編み込んで大きく広げるのは俺たち兵卒だ。いかに転べど鷹が全然。本陣に手間と。さあ来い、友よ。負傷者を連れて交代せよ。捕虜にだけはなるな。不甲斐なし。死にはついぞ恵まれぬば。我が国は富、軍は強兵である。いざ進め。異彩承知。の方、面白い生きたな。わしは決めた。この両腕を精一杯広げると。所詮は伊藤武か。じれたが末に伊佐を求むるなど、死後の行いぞ。やはりその方も人の子だな。まるで我が子を眺めやる男親のごとくだ。血なんか吹かないで、衣が汚れてしまうのに。貴様は憂えぬ。この弱き国の未来へ。徳川、あの裏切り者が。よりにもよって帝と魔王を追い詰めた今、この時に。うろたえるな。我が軍はこの場にて家康を迎える。うつけ二人の組み合いだが、好きにさせておけばよい。よい。信長公、秀吉殿、そしてまだ見ぬ最後の帝、あなた方は紛れもなくこの日の元の英雄だった。私は本当に言葉を尽くしてきた。いざという時に口をつぐみはしなかった。今が好機。力で畳みかけるのだ。お任せを。拳を天に掲げ、我が豊臣に勝利あれ。王は物の上にあるのだ。それらを見下せし物好き。崩落卿の暗愚な王と、知らばそ知れ。総力を持って世に当たらなんだ。その豪華にしろ。よく言う。皆の熱、この義輝しかと感じているぞ。配下に先立たれるのと虚しい森もないな。やったな。それでこそだ。
たたち、長政の兵より弱いなんて致命的ではなくて、みんなの思いを考えれば手を取り合うなど夢物語。愚かな王がもたらす布告、そして強兵、我が正すはそれのみ。所詮は猿よ、偽りの王よ。よきかな。皆の者、我らが魔王様を信じよ。今なすべきは猿の軍勢を打ち払うことよ。わしは果たして彼らの器に並べ立てるのか。今さら問うべきことでもなかったな。随志者らのすべて小物よ、あざけり一つもは気もせぬ。おごれる者は久しからず。我らを侮ったが知ったぞ。聖のかぐわしきに酔うか。それは我がものぞ。あえて言うが、もう一段上の武者を置くべきではないかな。粛清の手間も省けた。さて魔の友、ここで油を売っていてよいのか。まずは、力を射取り、忌避し、それでもなお逃れぬ者よ。まだ分からぬか、格が違うのだということが。遠目に見ただけで足がすくむ。これが限定ってやつか。膝はつかぬ。我は草ぬ。わらわを待機させないでね。それ一番嫌いなの。いらぬ炎を吹き消すことこそ我が宿命。焦土ならざる火の元に大事を打ち立ててみせようぞ。一歩たりとも引きはしない。背に負うものがある限り。わらわがめでたいだけ、あなたは勝ちたいだけ。困ったわ。どうしましょう。まばたきのマスラを押し、力が唯一であるからこそ人は研鑽を重ねるのだ。あなたに期待してもいいのかしら。力も覚悟も全てが足りぬわ。冷たき掟に生きる者よ、次こそお前を止めてみせる。是非もなし。世の城を蝕む小虫どもが踏み潰してくれるのは、藍色の土を汚せし罪、み万死と知れ。やめざるが。いずれ我が拳で砕いてみせよう。その言葉将軍にでも語り聞かせてやったらどうだ。己が座よりどかせもせぬとは落ちたものだな、霊廟よ。どうした。好みじゃない。
さびこりし生きとし生ける者よ、余が不滅となり果て無限の時を長らえよ。これ痛いの？安心して、重ねるうちにすごく攻めるよ。合格いよいよ、制する夢に溺るか。撃ってこい、理解した。わらわの価値がどれくらいか。おお、引かせしすぐるよ、次なる幕も間近ぞ。うはははははは。不思議だな、三つ目のスグルがすごい分、何故に世は一人なのだ。世が望むは人々が限ろう熱き時代、すべてのものがさんさんと輝く生きた時代。さあ友よ、今こそ創生の時。求めずしていいでし、ライオンの者よ、その方こそが世を宮地子としてくれるのか。今なお世が導く時代を望む友、新しき時代が世を選ぶならばさもあろう。この柔肌を傷つけるの？みんなが怒り狂うわね。ヨガネの数、すぐ名前。トムよ、強いな。トムは負けない。ヨは嬉しいぞ、これならばヨも死力を尽くせぬ。素直にそう言おうか。にくすぶったまま生きるよりは屈した方が幸いであろうよ。お色直しの時間ね。神草の心を理解しろと、ならば世の心を神草は理解するか。決着はまたの機会だな。それまで燃え尽きるな友よ。をめでて舞い踊ろうかとも思ったけど、やっぱりやめそう。だってあなたじゃ満足できないもの。